散らかってるとかじゃない、なんて言ったらいいかもうわからないわからない状況です。はい、どうしました？シャー、まだ威嚇してる。情緒不安定だな。さては、いや今ね、もう一回言うと、あの断捨離をしていて、お部屋をで、お洋服を今全部こう綺麗にしてるんですけど、部屋の片付けが進みません。同じですね、同じ同じ。俺も手に応援仕事量で、あーでも情緒不安定情緒の不安定さはもうね、私もね、もうね、途中であ疲れたっていうのが何回も来てる。世の中の人は今どうやってお洋服を片付けているんでしょうか。それが分からん洋服が溢れてて分からんです。私くんその状態、もうシャーの状態、威嚇の状態。滋賀は今22時です。いや大阪も22時だわ。一緒だね、大阪と滋賀。またスペイン戻る用も準備しないとですよね。スペイン戻る用はそこまで今回用意しなくてもいいかなって個人的には思ってて、そう、ただこっち持って帰ってくる時がやばいなと思ってますね。女の子は洋服多いから大変だよね。そうなんですよ。そう、しかも仕事柄お洋服いっぱい溜まっていくお仕事やと思うんで、なんかもうわけわからへん、どうしようって感じ。しんじさんそんな持ってない？明日の準備に追われてる。部屋は片付けても片付かへんみんな一緒やな、みんなお部屋にあもう無理だってなってるってこと。この前も上司に飯誘われて、ほうほう、洋服は後輩というやからに渡せば整理できるよ。後輩で大阪で仲良しな子がそんなおらん。みちさんがスペイン戻る時期と被るかな、だって。あーそうなのかな、もうすぐなんですか。お仕事でスペインに戻られるんですか。今回は仕事もそうなんですけど、仕事よりも途中でいろいろとほっぽり出してたものを綺麗にしに行こうと思っております。スペインに全部。ナビちゃんこんばんは。そろそろスペインにヨーグルトメーカーを持っていただけますか。持っていこうと思えば全然持っていくんですけど、そんなスペインに長いことおらんから、今ヨーグルトメーカー持っていったとしても置いただけになるから、日本に置いてる方がいいと思うんですよね、確実に。そんなスペイン行かんからさ。ドクトマルさんこんばんは。ブルータスと、バスで渋谷を何周もしたら大量に大量にバスで何周もしたんですか。渋谷だけ。 TikTok ライブ見たら皆さん時刻を報告してたねTikTok ライブ見に来てくれてありがとうございました。今日はね TikTok ライブをしてたんです。どうぞの一言で一切れしてしまった。シャーえ、どういうこと。上司にご飯誘われどうぞって言ったってこと。他は子供会の廃品回収、そんなんあるんですか。ダムネギさん、だるまさん100個ナイス。だるまさんが凍るんだ、ありがとうございます。ナイスです。 TikTok は画面でかくてよかったね。MT 全体見えて、だって結構アップでしたよね。 HKT さんこんばんは。星集めに行ってきます。トロントロン、アニメ見たいからそろそろ入ってくるわ。お、何のアニメやろ。いってらっしゃい。渋谷を何周もしながらライブだから、へえ、どんな感じやろ、やば、どんな感じか想像できへん。日本でも使わねえから、待てからだ、また使わねえ。なんか将来お家を借りたりとか、今実家なんで、でスペインも一応シェアなんで、ちゃんとお家を買って自分の家で過ごせるようになったらマジで使うんで、しんじさん、私はその日を楽しみに待ってるえ、ポケモンパン近所のスーパーにたくさんあったんですか。いいな、私にもください。あんたんお腹鳴ってますって。私は一日中鳴ってる一日中お腹鳴ってる。タマネギさんファンレベアップ、ナイス、ありがとうございます。ギリギリみえちゃんこんばんは。何年ぐらいね、分
からんやん、そんなすぐに帰るかもしれないじゃないですか。わかんないじゃないですかね。にゃむさんこんばんは。こんばんは。今日ポケモンパン食べたら、ストーリー載せてくれてた、見ましたよ。タグ付けしてくれてたから通知来た。めっちゃ羨ましかった。美味しそうでした。いいなと思いました。飯テロだ、飯テロ飯テロ。そう、私はとりあえずこのお部屋を片付けにし片付けして、皆さん、私がフリマアプリで綺麗なお洋服、捨てるにはもったいないみたいなお洋服出したらゲットしてくれますか。もっといいやつ安く販売されるかな。本当、あれもでも絶対いい。日本ですよ山さん。スーパーでチョコパイスも残り2個になってた。もう買い占めた方がいい。いちごやっぱ不人気。池さんこんばんは。ツイッターも通知を解除にしてくださいって。あ、タグ付けの話ですか。あ、ちゃうちゃうちゃう、インスタはアットマークをストーリーでタグ付けすると、なんて言ったらいいの、それ専用のところに来るんですよ通知が。だからなんて言ったらいいかな、ツイッターとまた違うんですよね。ゆうちゃん初見です、いらっしゃいです。帰れば欲しい。本当ですか。本当、男性が着れる服はあるかな。女性用でもこう誰かに渡してとかでも全然いいんですけど、綺麗なのに捨てるのもったいないなってお洋服が何着かあるんですよね。そう、捨てる服ももちろんあって、捨てようと思ってるのもあるのと、あと本当に知り合いの子供とかにマジであげようかなとかって思ってるのと、あとはもうマジで悩んでる。彼女にあげてくれるの、だってそれはマジで嬉しいです。それは嬉しすぎる。彼女さん身長何センチですか。来週から競馬カンテレ競馬ビートの司会者の発表されてない、だって。それ私もインスタ集合しております。あれれ、バザーでも開いてくださいな、だって。バザー開こか。バジャー勝手に開いていいんかな。STU3 期のオーディションの12番の子可愛かった。そうだ、もう推し160くらい。あ、じゃあ私と一緒ぐらいかな、ひょっとしたら。何かと一緒ぐらいやったらワンチャン。ちょっと考えますね。ペイペイフリマダウンロードしといてください。私ちょっと出してたんで、前もう一回やろうかな。ユーティーおかえり、おかえり。昔のユーリーちゃんみたいだった。あ、もう絶対原石じゃん。もうほんと一回も着てなくてタグついてるようなやつがあるんですよ。超もったいない。うん、それをね、どうにかしたい。ユーティー邪魔そうよとかあった。今日初めて聞いた推しではない。もうアカウントあるしペイペイもある。さすがさすがタッツ、さすがや。じゃあ出すってなったらお願いします。あ、ターボーもよかったら、とりあえずまだ写真とかも撮れる段階ではないので、一回こう綺麗に整頓をして、でから出すなら出しますね。ユキユエくんこんばんは。こんばんは。東京帰ってきました。おかえりなさい、おかえりなさい。どうですか、私の推しはこの、プロフのこの子たちね。カヌレは買ってくれる人。カヌレ買いに行こうかな。ライブ終わりラーメン食ってるのでもね、最高じゃないですか。くしゃみが。ぴょんぴょんしとくわ。どういうことや、ぴょんぴょん、どういうことや。買ってもあげる子らんなーって。難しいよな、男性ばっかやからな私のファンの方。そう、彼女とか妹とか友達にあげれるっていう方がいたらもちろんいいんですけどね。最後に海地に来てもらって洗濯しないでもらって。ちょっとそれはなんか話変わってくる。そう、
いらないってなってるやつがいくつかあるので、売りたい、あわよくば売りたい、なんならあげる。どれをどうしようかな、まだいっぱいあるんすわ、本当に。まだやんちくれさん、やほい。あそこらへんは持っていく、最悪スペインに持って行ってスペインで売るのもありかなとか思ってるんですけど、電車の乗り換えで、渋谷行って少しだけハチ公前行ったらめちゃくちゃプライベートなリカティすごい見つけちゃったんや、ユーティー。やっぱ東京って狭いな。ごめんなさい、使用済みジャケット3万からで売れそうだって。そうだ、使用済みじゃないタグ付きジャケットあるんですよ、マジで。これほんと5000円ぐらいで売りたい。5000円じゃ高い、3000円でもいい。ずかさんこんばんは、売れなかったら捨てるっていうので一回やってみるのもいいですね。タグ付いてるのと全然着てないのと綺麗なやつとかだけ10点ぐらい選んで、それありだな。ルカさんこんばんは、買ってもいいけど着れねえ買ってもいいけど着れない、買ってる。あ、そうなんや、すごいですね、池さん詳しい、一撃あの写真買いすぎてしまった気が。嘘、どういうことですかキスマークつけたら買う人いるようだって、それこそ着れなくなっちゃう。めっちゃ目立つジャケット着て友達と久しぶりの再会的なテンションで話してて目立ってたやばい、気になる。ミカスにプレゼントしたコートはもう着てない。着てます、着てます、めっちゃ着てます、着てるんですけど、今はこの時期なんて言ったらいいの、 Now はあのちょっと寒くてもっとあったかいダウンみたいなやつ着て服の素材にもよるけどサイン入れよ、ミチにフィットしてるサイズ無理やな。私結構ダボダボ多い、20枚買ってしまうと、え、すごい、そんなに私写ってた、そんなに私写ってました。嬉しい、でも私結構皆さんからいただいたお洋服とかめっちゃ着るタイプで、みんなセンスいいから、しかも自分で買うやつより、なんだろう、自分じゃ選ばないようなお洋服を皆さんプレゼントしてくださったりすることが多いから、目の目になんか入っててさ、だからいつもと違う服を着れるっていうので嬉しくってよく着たりしちゃうんだ昨日の焼肉テイクアウトまだ私もらってませんだって。昨日焼肉行ってないでしょ私。誰かのツイッターで書いてた、春の G1 時期の配置のこと。あ、そうなんや、ダボダボのアウトならワンチャン着れるかな。多分男性でも全然着れる服いっぱい持ってるし、パーカーとか言うてー。この2枚どこが違うの、もう買った、あ、2個あったってこと、2種類ハニコンのスクラッチとかメダルが修復プレゼント、ワンピースとかもらってもいらんでしょ、秋ぐらいか春ぐらいがいいからね。ですよね、ちょっとちょうどいい薄さっていうか、本当に可愛い。あれヨシのルームウェアなら買い取ろうって、あれめっちゃ可愛い、めっちゃ可愛いでしょ。エミチのダボでも着れん、本当グッズねで買うとかね、さこう買うからね、かタッツさすが、タッツセンスいいもんね。ウーカメンナオコさん、お疲れスタンプありがとうございます、ナイスです。ミズムさん、ダルマさん100ナイス、せーの、ダルマさんがコールだ、ありがとうございます、ナイスです、お疲れ様です。インスタのストーリーの焼肉トイレだった、あ、待って、このみちゃんといたやつかな、あれもう 1,2 ヶ月前ですね多分。あの東京のメモリーを一気にインスタに載せて、それかも。
パーカーはそもそも家の中でしか着ない。あ、外は何着るんですか？私結構パーカーとかフーディーとか外でめっちゃ着るよね。ボーイッシュスタイル好きでよく着ます。エミツのダボダボ俺着れるって。ユーティーがどれぐらいか分からんけど騙された。あ、ウェルカメンの赤さん乾杯ありがとうございます。ナイスです。ホムラさんもこんばんはです。トークポートまたあればオレンジサファイアリング、あ、ぜひ見せて待ってるわ。た高木さんまたそろそろ交代あげなね。いつ私とか覚えてないわ。優しいタツ。確かにめっちゃ前。パーカーとフーディーは何違う？基本的に私同じような感じで見てるんですけど、パーカーはチャックあるかな、違う？ちゃんと見てるってのは伝わった。なりきりヨシにサイン入れて一番出るとか。やだ、着る。ヨシは私が着るよ、誰にもあげないぞ。ジェラピケはマジであったかいんですよ、本当にあったかい。毎日スヌーピーのジラピケ着てて、私あったかくて。玉ねぎさん、お星さんもキラキラありがとうございます。ナイスです。ヨッシーはフードがあるから、フードがあるからなんて言ったらいいんかな、寝るときに首元にフードがあると枕の高さ変わっちゃうから寝るときには着ないの。フルジップパーカー言いますやん。ああ、全部締めるパーカーってこと？だそう。なんかフルジップじゃないのがパーカーってこと？じゃあ逆に言うとか、なんだろう、フードがついてないやつとか。お茶のよし1万円でどうだ、だって。あ、買う人いるか。パーカーってアウター着にくい？どんなアウターかにもよるか。作家の上の猫プリンのみくちゃん可愛かった。ちゃんと接客レズで効果可愛かった。何それ、猫プリンのみくちゃん、名前からもう可愛い。お昼ショールームと TikTok でよく帰ったのさすがです。あ、ショールームはメイク配信だったじゃないですか。準備配信で全然部屋着で、でメイクもすっぴんからだって。でちゃんと着替えて、ちゃんとなんて言ったらいいのかな、ちゃんと髪枝みかりになって出たって感じ。いらんやな、そんなことないよ、そんなことないよ。ハーフジップパーカーもフルパーカーもありますやん。フルパーカーって何ですか？知らん、分からんかも。じゃあ今回レディースモデリングだけどデザイン好き。絶対可愛い。 TikTok ライブしたの。そう、週一ライブしたいなと思って。そう、なんかね、すごいいろんなギフト皆さん投げてくださった。めっちゃ嬉しかった、楽しかった。なんかね、ショールームとまた違う感じだった。38分解除、2週50完了ありがとうございます。チャキベさんこんばんは。30分で一旦走りまして、チップないのがフルパーカーなん。おー、そうなんや。フードがついたらプロフ、坂の上の猫プリンの看板バイトミクちゃんにさ、え、かわいい。目すごいぞ、どういうこと、目がすごい。スノー使ってる。コートを、プレゼントしたのは2020年11月、もう2年も経った。やば、お久しぶりです。やばい、あんだけ投げたの久しぶり。本当ありがとうございました。ポシャレとにはパーカーがフードついてるアウターで、フーディーがフードがついてるスウェットシャツらしいですよ。なるほど、どう違うんや、質感が違う。ブルータスのライブ見ながらもエミチの発信を警戒している。よくできた人です。さすがです、さすがです。あれが言ったのは全部フードがついて、確かに。じゃあやっぱ生地感や。着ぐるみで一日プリン売ってる。あ、着ぐるみなんこれ。人ってことですかこれ。それで撮影を受けた83、81分撮影はやばい。物持ちがいいコートです、素晴らしい。自分で言うって言ってる。
本当にありがとうございます。ただ本当に服が溢れていてどうしようかなってなってる私。なんかあれかな、あのタンスみたいなやつ一個増やした方がいいかな。タンス的なやつ、ウォークインクローゼット結構大きいんですけどね。うん、パンパンやから、なんかタンスもう一個買う。断捨離めっちゃある、めっちゃしてる。1時間ぐらいしたのかな多分。この姿でプリン箱を箱詰めるしてレジ打ち、すごい人なんや、しんどそう。しんどそう。めっちゃ断捨離やってるんですけどね。重ね着してモコモコしてしまえ、だってモコモコしちゃおう。 TikTok も同じ名前に変更できて、あ、さすがです、わかりやすい。あ、マー君こんばんは、星休みからお帰り、逆にただいまお帰り。夜はもやしラーメン作った。もやしラーメンとは、もやしいっぱい入ったラーメン。次は何がいいかな、コートプレゼントしたからな。え、そんなめっちゃ考えてくれるんですか、優しいです。どっかで会いに来てくれるだけで私は嬉しいで。茶虫できたよって、茶虫食べたい。TikTok ライブマネーというか分からなくて難しかった。でもめちゃくちゃしんちゃろさんもギフト投げてくださって本当にありがとうございました。もかもかのフルマッコや、ボコボコのフルボッコやな、これこのみくちゃん TikTok してるの、やば、喋るん日本語で。もやしを麺の代わりにしたラーメン、もやしたくさん入ったラーメン、うわ、ユーティーが言ってるやつの方がヘルシー、マー君が言ってるやつは単純に具がもやし。男性の靴は大きいサイズばかりなんで、足の小さなサイズは少ないって、確かに聞きますね、あの聞く見ますね、あのなんて言ったらいいやろ、靴屋さんとか行ってアディダスとか好きなんですけど、私アディダスこう見とって、これかわいいと思ったら男性もんで、私のサイズないもん。 TikTok はシェアだけしてました、ありがとうございます。沖縄のお土産でフーチーバーとスペアリブいただいた。フーチーバー炊いてるから食べます、食べに行きます、お腹空いた。マルスさんこんばんは、ギュータ投げなきゃすみません、とんでもないで、来ていただいてありがとうございますですよ本当に。ラーメンには白菜ともやしを湯がいたる前だって、美味しそう。出勤もこの姿なんですか、ラーメン二郎。私の目標、会いに来てもらうことたつに。でもお兄とは聞き取れた、ターボーすごかった、ターボー来てくれてスペイン語でコメントくれてた。よし休憩できた。 TikTok 外国の方のコメント多すぎて日本語でコメントしにくい。あのね、そうよく言われるんですけど、 TikTok は海外の方の、フォロワーさんが多くて、で海外の方をこう何、海外の方に視点を当てて結構私やってる部分はあるので、ただでもね、投稿は日本語字幕つけてたりとかはするんで、あの TikTok も日本語でコメントしてくださったら読むのは読ませていただくんですけども、いろんな方のコメントバー流れていて全員読もうと思ったら確かに基本的にスペイン語メインにはなるんですよね。でも TikTok は今年で100万フォロワーを目指してるので、よかったら応援しに来てください。足ちっちゃい、ズカさん、じゃあバレーボール経験者だから手が大きいって、どうでしょう、大きい、手のひらは大きい方かな、指より、指長いとか思わん、手のひらの方が大きい気がする。明日からファンスグテムジのカレンダーと年賀状持っていく、そうしましょう、しんちゃろさん絶対大丈夫。気づいたら靴レジス測らへんサイズになってて、メンズアイテム、何センチなんですか、スペイン語で1文字ずつ打つの大変だって。難しい、遅くなっちゃいますよね、やっぱね、バレにくいようにローマ字でコメントしようって、めっちゃ読みにくくて飛ばしてまう可能性あるけど大丈夫そう。 100m ランナーさんこんばんは、あ、ジョーちゃん後ろにいてもその先抜群、ジョーちゃんだってイキさん、ジョーちゃん推しやもんな、
ピッピッタンドラーン。あれだ、鳥居みゆきさん、ユーティ、入院セット作っておかないとって。26センチ、すごい、それは大きい。深さ 24.5、 あ、じゃあ男性にしたら小さいか。私24で入るからあんま変わらへん。足が身長の割に小さいとこけやすいってほんまなんかな。どうしようかな、どこに何入れようかな。ここに長袖の T シャツ入れるでしょ。もうね、ズボンが流行らない。 TikTok で積極喋ってる動画たくさんある。嘘、みくちゃん、え、にゆうてん 25.5。 ごさんさんさん、こんばんは。あ、もうあと2分で一旦配信終わる。一旦配信終わります。また後で配信するときは多分断捨離しながらやってると思います。重たいくせに足小さい、不安定って言ってる。重たくないよ。エアマックス 26.5 入ってます。エアマックスめっちゃいいですよね。打つの大変なので挨拶は糸文字打つと出るように登録して。あ、そうなんや。 25.5 のハイカットの靴ありますかって。あー、うちにはないっすね、すいません、在庫切れでして。うち靴のサイズいくつな。24 23.5 か24なんやけど、基本24だと失敗しないから24を履いてますね。でも靴にもよりますよね。そう、次はラジオにしようかなと思います。ソロでペットボトル水分補給する、みくちゃん。断捨離彼氏って何やったっけ、そんななんかありましたっけ。断捨離彼氏何やったっけ、ドラマ違う。あ、パンプスはめっちゃ困るって。なるほど、ないんだサイズ。エアジョーダンの1北上カラーください。どんなカラーや。エアジョーダンめっちゃかっこいい。かっこいい。やばい、今日は目に光が入ってない。目に光を入れよう。25.5 の廊下となりますか。すいません、ちょっと在庫切れでして。24の了解やでって。24。あ、タツ、ひょっとしてなんか考えてくれてるんですか。断捨離されそうな予感やって。ずかさんが彼氏の断捨離そんなに。そういうことか、彼氏がめっちゃおったら断捨離できるってことか。そういうことか、そういうつもりで言ったんじゃなかったのに。てか言われただけで、私は言ってないですよ。血圧と体温を測ってきて、あ、おかえりなさい。次は聞きたいけど、次は聞きたいけど、明日に備えたい自分もおる。新茶郎さん、寝た方がいいかもしれないですよ。逆に言うと入院したら時間いっぱいあって配信見に来れるかもしれんし。人生断捨離されそう。どういうこと、怖すぎ。なんか、あ、もう30分や。じゃあここからで一旦配信終わります。次の枠は断捨離配信ラジオでやると思うので、もしね、興味ある方はよかったら来てください。よろしくお願いします。じゃあランキング読んで終わります。いきます。13位山さん、12位ゆうて、11位やんちゃくれさん、10位しんじさん、9位みっちゃんさん、8位しんちゃろさん、7位ソロニエベさん、6位ゆきおさん、5位ウーカメインのあこうじさん、4位ずかさん、3位みずむさん、2位たまねぎさん、そして1位はひろぼんさんでした。イエーイ、ありがとうございました。ほんならみんなまた後でね。寝る方はおやすみなさい。また後での方はまた後でね。じゃあね、バイバーイ。ありがとう。指早い。